今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル。はい、今日はドトールコーヒー行ってまいりました。昼ご飯でございます。ソフトクリームここ美味しいのですよ。で、ミラノ A と410円の、サンドイッチというかなんかこういうやつですね。コーヒー220円、コーヒー220円って安いですよね。ソフトクリームが290円でございます。ドトールのソフトクリームうまい。もうソフトクリームはもうね、何やったっけ、あ、こうコンビニのミニストップやと思ってたんですけど、それちょっと超えてくるぐらいの勢いでこれうまかったんよな。まあ300円の価値はもう全然ありますね。もうドドールの前通るたびにこう食べたいっていうぐらいの勢いの美味しいやつですね。これとコーヒーがまた合うんですよね。でこのミラノサンドもちょっと初めて食べたんですけど、これもうまいな。ドトールってうまいですね。あんまりこういうの食べたことなかったんですけど、美味しいです。こんだけ食べて、全部で何本ぐらい、1000円もいかない、1000円でお釣りあるのかな。なのでまあまあ日本の日本がまあ安すぎるというのはあるんですけれども、いやこれで1000円でお釣りやったらもうすごい、安いと思います。ほんまに美味しいので、また行こうと思っております。ドトールでございました。今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル、チャンネル登録よろしければこちらでお願いします。毎朝朝7時にアップしておりますので、ぜひご覧いただければありがたいです。それではまた明日朝7時にお会いいたしましょう。本日もご覧いただきありがとうございました。